なんでさ、一個だけ疑問聞いていい？なんで今日テントでパエリア作ってんの？はい、パプリカ消えました。ということでパプリカはまあこの辺に置いとこう。ここら辺。そう、この辺。プチトマトね。これはここにまた置いておきたい。ここ汚れてるんですけどね。ほんまにギリギリ砂あるんですよ、ここも。でもここはないんですよね、多分。じゃあもうこれで霧は終わりかな。声高ー。皆さんもね、台風の日はこうやってテント張ってご飯作ったりしたらね。見てるぞお前、何を